guys! I'm Marisa Nanase. 皆さんこんにちは。勉強マニアの Nanase です、以前ですね、ちょっとこの YouTube のチャンネルで投稿っていう機能があるんですけれども、そちらで、皆さんにアンケートを行ったんですね。TOEIC 勉強している方が視聴者さん多いと思うんですが、何のために TOEIC 勉強してますかっていうアンケートを取ったところ、140人ちょっとね、答えていただきました。ご協力していただいた方ありがとうございます。で、何のために TOEIC 勉強している人が多いかって言ったら、1位が、仕事のためだったんですよ。昇格とかね、あと多分中にはね、転職するためとかっていうのもあると思うんですが、仕事のためっていう理由が多かったです。もちろんワーホリとか留学のためとか、自分の趣味で取りたいっていう方とかもいたんですけれども、ということで今日は、TOEIC 勉強してると思うんだけど、それって本当に仕事に役に立つのかっていうところについて動画にしていこうと思います。あくまでね、私的にこういろんな TOEIC の問題も 何百回ぐらい見てきたし、あとは TOEIC 勉強されて実際に仕事でね、そういう英語を使う機会がある生徒さんとかも数十人見てきたので、そんな中から実際に TOEIC のこんなところが仕事に役に立つよってところと、どこを TOEIC のどういう風に勉強していくと実際の仕事のこんな場面で役に立ちますよっていうのをね、お伝えしていけたらなと思います。ということで、ぜひこういう動画がいいと思った方は高評価、あとお仕事で英語使うような方とかがもし周りにいましたら、ぜひこういうチャンネル教えてあげて、チャンネル登録よろしくお願いします。でですね、実際TOEIC の勉強して仕事で本当に役に立ったよとか、実際にこうポンポンね、フレーズも返せるようになったりとか、聞き取りもできるようになったよってお声とかも実際に出てるものなんですよ、TOEIC って。なんで非常に、ビジネス英語と相性は非常にいい、試験じゃないかなと思います。でまず前の動画で、TOEIC スコアが高いから英語力が高いのかとか、ペラペラ話せるのかっていうのをね、上げさせていただいたかと思うんですが、結論から言うと、勉強の仕方によっては英語力がつくんじゃないかなっていうふうに、その時もね、お答えさせていただきました。例えば私、TOEIC の勉強でシャドーイングひたすらやってたんですけど、やっぱり実際海外行ってみると、TOEIC のフレーズ丸々は使わなくても、シャドーイングで養ったこう反発力というか反応力が活かせれて、言われてきたこと、すぐパッとこう英語が出てきたりとかするようになったんですね。そのペースについていけるようになったりとか。ということで、やっぱり勉強の仕方ってすごく大事で、どうせみんなさ、TOEIC の勉強するのであれば、仕事にも役に立つような勉強の仕方をね、した方がいいと思うんですよね。なんでね、今日はね、ぜひそんな TOEIC の勉強、これからも頑張っていきたい人とか、これからやるよっていう人にね、必見のお話になってきます。で、順番にちゃんと具体的にご説明しますが、まずはじめがリスニングからいきましょう。リスニングはですね、実際に海外の人と、電話のやり取りとか、あと、テレビ電話とか会議とかがあるよっていう人とか、あとは実際に外国人とのやりとりが、フェイス2フェイスでありますよっていう方にはね、まさにぴったりのところなんですけれども、まずパート2ですね。パート1はちょっと置いといて、パート2からいきなり入っちゃうんですが、パート2に関して言うと、仕事にどれぐらい役に立つパートかって言ったら、星3つでつけた時に、私は星3つだと思ってます、パート2は。なんでかというと、パート2に出てくるようなフレーズって結構日常会話ですら使えるようなフレーズが多いんですよ。で、なんかフレーズごと丸ごと覚えてスラスラこう言えるようになっておくと、非常に実際の英語で実際の英語の現場でも使いやすいところになってきます。ぜひだからパート2はスラスラ言えるようにフレーズごと丸ごと覚えてしまってください。簡単なのが多いですしね。で、一番こう、実感が湧くのもパート2だと思います。で、続いてパート3なんですけれども、パート3はこう、2、3人のね、英語の会話があったと思います。ということで、こう、外国人の輪の中に入って、なんかお仕事しなきゃいけない人とか、あとはこう、会議で結構外国人がいる英語がある中の会議に入って、こう、ついていかなきゃいけない人には、パート3はね、とっておきの練習の場所になってくるんじゃないかと思います。本当に自分もその場にいるような感じで、音読とか、シャドーイングとか頑張っていただくといいんじゃないかなと思うんですけれども、似てるようなパートで、パート4がありますが、ちょっと違うんですよね。だからパート3は、仕事に役に立つ度合い星3つ中星2つだとしたら、パート4は星1つかなと私は思うんですよ。でその理由として、パート4はアナウンス系が多いですよね。でなんで、お仕事で活かせれるかっていうよりかは、多分これ人によってくるんですけど、そういうシチュエーションがいかにあるかになってくると思うんですよ。例えばこう
電話のね留守電をよく聞かなきゃいけない人とか、あとなんかこう放送とかが流れた時にちゃんと聞き取れるようになっておきたい人とか、そういう人にはパート4は結構いい練習になるパートかなと思います。で、基本的にこのパート3、パート4、まあ練習法としてはまあいつも言ってる通り音読、そしてシャドーイングが最強です。で、この音読とかシャドーイングパート3、4でしっかりやるとどうなるかというと、発音がやっぱりまず上がります。発音が良くなる、聞こえた通りに言っていくので発音が矯正されてって発音が上達したりとか、あとは聞き取ることができるようになります。当たり前ですけど、リスニングなんで。まあ、やっぱりそういうふうに外国人と接する機会がお仕事でもあるのであれば、彼らが言っていることが聞き取れるようになってくるかと思います。で、さらに、私がやって本当に一番これがすごいなと思った効果なんですけれども、早く返せるようになります。やっぱりどうしても日本人ってこう、英語でパッて言われても、日本語に変換するときに時間かかっちゃって、返しが遅くなったりとか、だからこう輪の中、ネイティブ同士の輪の中にこう入れない、言ってること分かってうんうんって言ってる間にも次の話題進んじゃってみたいなこととかよくあったんですけれども、まあそういう時に相手からこう話しかけられた時、相手から話しかけられた時にパッと返せれたりとか、そういった輪の中でもこう臆せずについていけるようなスピードが身につくのがこのリスニングの勉強法になってくるかなと思います。で、リーディングに関してはパート5、順番に見ていくと、パート5は星一つかなっていうふうに思います。というのも、まあ、やっぱりビジネスに役に立つような文章が載ってたりとかもするんですけど、まあ、結論から言うとパート5ってさ、問題の意味が分からなくても形で解けちゃったりするじゃないですか。だから基本的に文法と語彙力があればパート5解けると思うんですよね。なので、まあ、そこまでこう直結してビジネスに役に立つとか仕事で使えるっていうよりかは、英語の基礎力を養ってくれるパートだというふうに思います。なので、まあ、星的には一つなんですけれども、まあないがしろにできない、意外と一番大事なパートなんじゃないかなと思います。まあ基礎力つけるところだと思って頑張ってください。パート6、7まとめて紹介します。パート6、7は長文とかね、あの広告とか E メールとかそういったものが多いと思うんですけれども、実際のお仕事で役に立つかって言ったら星2つかなと思います。まあまあ役に立つかなって感じですかね。例えば私が一番好きなのがチャット問題、ね、チャット問題あるじゃないですか、こうメールでこう何人かがチャットしていくやつなんですけれども、あれね、自然なやり取りが本当に多いんですよ。まあ、リスニングで言うのであればパート2に似てるような感じなんですけど、私そういうのがすごく得意で、こうどちらかというとビジネス英語っていう感じよりかはこう日常的な広報英語っていうのが私は結構得意だったんですね。まあ、サバイバル英語で頑張ってきたのでなんで、まあ、チャット問題はほぼほぼ満点ずっと取れてたっていうぐらい得意なところではあったんですけど、やっぱりそういう自然なやり取りに強くなっておくと、あの普通に英語でね外国人と話す時も強いんじゃないかなと思います。で、あとはチラシの問題とかありますよね。広告見る問題とか、そういうのは、まあ、確かに日常生活だと役に立つかもしれない。でも実際仕事でああいう広告関係の仕事とかじゃない限りはそこまであれはね使わないんじゃないかなっていう気がしますね。で、あとは E メールとかの問題ありますよね。こうなんか E メールでやり取りをする3人とか2人とかやり取りする問題があると思うんですが、あれも大事な要件をつかむ練習としては非常にいいと思います。これって日本語で言う国語と一緒なんですよね。国語で合ってる、国語あの名古屋弁になっちゃったかな。国語と一緒で、国語って小学校、中学校、高校と皆さん国語勉強してきたと思うんですけど、実際に国語で習った文章もう忘れちゃってると思うんですよ。でも国語の時間に習ったどこら辺に結論とか大事なことが書いてあるかとか、これに対する質問はこの段落の、一緒の段落のここら辺に書いてあるんだなとか、そういうのを読み取る力を学んできたわけじゃないですか。で、それが実際に読書とか普通にね、していて役に立ってきてる知識だと思うので、それと一緒ですね。まあ、だからトイックのそういう長文を読むことによって、まあ、実際にその同じような E メールのやり取りがなかったとしても、英語の文章とか、こう、スピーチとか見たときに、どこに何が書いてあるかっていうのを把握しやすくなってくるんじゃないかなと思います。で、まあ、基本的に私もそのリスニング、リーディング、まあ、まとめてね、生徒さんとか見てきた中で、やっぱり音読とシャドーイングをちゃんと繰り返してやってくれてる人っていうのは、仕事でも自然と話せるようになってる人が多いかなと思います。
なので、まあ、どうせね同じ勉強するのであれば本当一石二鳥でやっていくべき、まあ、一石二鳥どころじゃなくて三鳥四鳥とやっていくべきだと思うので、ぜひ皆さんただ単にトイックのスコアだけじゃなくてちゃんと英語もねビジネス英語にこれ活かせれてるんだなとか会社で今度これ使ってみようかなとか考えたりして勉強していくのがいいんじゃないかなと思います。で、あと最後にですね、まあ、今毎日英単語という1日3つ単語覚えれる動画上げてるんですけれども、そちらねいろんなシリーズちょっと上げてて、時事ネタ系とか、あと日常的な会話だけど知らない単語意外ととか、あのその後ですね、あのビジネス英単語もシリーズでちょっとお伝えしているので、よかったら毎日英単語の方1日3つ隙間時間に覚えれますので、そちらのコースの方も受けてみてください。無料です。今日はですね、その毎日英単語1つ目の動画にコメントしていただきましたなおそのさんですね、まあ、特定のテーマに関する単語を数個に絞って取り上げてくださり、人に優しい動画ですね。でしょアリスさんの温かい人柄が感じられるかわいらしい筆跡もなんだかほっこりして素敵です。次回この動画も楽しみにしてます。ありがとうございます。ここは毎日英単語なんですけど、途中からちょっとホワイトボードに変えてやってます。ホワイトボードとノートどっちがいいかなっていう風に思うんで、まあ、皆さんのこう反応とかコメント参考にして、あの今後もね役に立てるような動画いっぱいアップできたらなと思いますので、ぜひ皆さんチャンネル登録まだの方はチャンネル登録して、勉強マニア10万人作りたいっていう私の夢もあの皆さんの力で叶えていってくれると嬉しいです。ということで、皆さんのモチベーションがちょっとでも上がりますように。では See you!